はい、こんにちは。日本改革と靴沢です。少子化で滅んだ国はなく、移民と外人で滅んだ国は王位様。お手紙いただきました。ペリズマイ様、ペリツマ様、スミエ様、ユリ様、お手紙も、ご支援ありがとうございました。何度も何度もご支援いただきまして誠に恐縮であります。ありがたく頂戴して政治活動資金させていただきたいと思います。チャンネル登録もよろしくお願いいたします。嘘太郎秘宝、麻生副総裁、派閥同士として応援していきたい河野太郎を、みんなは好きな人を応援してええんやで一致団結で縛るつもりはない。麻生派は河野氏で団結せず、つまり麻生派なんだから河野に投票しないとダメだぞということは言わず、各自に任せると発言。それはそうだ、麻生派っていうのは麻生さんを総理にしたい集団であって河野ではないもんなーって、あんな傲慢なやつ麻生派の中でも嫌われてんじゃねえのかなー、思いますけれども、世論です。デマ太郎終了はい、残念でした。麻生さんの本音は河野を押したくないということだ。前回ダメって言ったのに逆らったからね。今回は派閥の縛りないから勝手にすればってことっしょ。麻生派が本腰でも太郎は決戦に残れないと踏んだとか、まあ本腰で全力で応援して、決戦投票にも残れないぐらい惨敗しちゃうと恥かくからね。本気じゃなかったんで、言い訳したもんね、後でね。麻生派54人中河野支持は半分以下だろう。派閥の中でどんだけ嫌われてるのだ、デマ太郎。そうだ、麻生派はデマ太郎に投票しにくちゃダメだぞなんて麻生さんが言ったとしたら、じゃあ派閥抜けますなんていう事態も、考えられますもんね。ゴミ太郎、ゴミ次郎、ゴミパンマンの戦いゴミ太郎ね河野太郎、ゴミ次郎、小泉、ゴミパンマン、石破のことですね、これ多分。笑っちゃうよな。事前調査6位っすからね、逃げ癖や傲慢や再エネタスクフォースとか、その品性下劣な人間性がいろいろとバレてなかった前回のようには、決選投票に残りそうもないって麻生さん予想したんでしょうかね。で、決選投票では、河野以外に投票しないといけないんで、その候補に恩を売るために、麻生派は河野を押す、ことにしたって、明言できない、明言しないと。老獪ですね、麻生さんね。さすが、議員生活、うん十年と。ま、ね、全力で応援して、惨敗したら、もう大惨敗、初戦でしたら、お恥かくもんね。これで麻生派にいるからって、河野に投票しなくちゃいけないっていう縛りが、なくなったと。まあ、いわゆる党議拘束っていうんですか。河野は麻生派の中ではどうなんでしょうね。あの傲慢からして人望あるとはとってもとっても思えないんですけどね。したらばですね、推薦人の20票しか入りにくって、初戦惨敗っていうのもあっかもしれないですね。麻生さん80歳、次も立候補するんだろうか。85歳の二階元幹事長の老け方すっごいですね。最近の映像とか、なんか一回りちっちゃくなっちゃって、枯れてきましたね。観阿弥家伝書、おいては老衆を晒すべからず、後進の指導に注力せよ、とありますけれどもね。まあ能のノウハウ、を書いた家伝書、観阿弥。おいては皆様の目に、の老衆を、晒すなと。後進の指導に当たれと、いうこと書いてありますけどね。記者ブロックしまくりって総理としてはどうなの。河野太郎、誹謗中傷されたらまずはブロック、おすすめなんだそれ。あとそのことで文句言うな。続報、ツイッターが X になってから誹謗中傷などの管理がされなくなり、誹謗中傷を阻止する必要があったー。いや、あんたイーロンマスクがツイッター買収する前からブロックしまくってたじゃんと有名なパヨから突っ込まれておりました。そういえば私がブロックされたのはイーロン前のツイッター時代だな。にしても右からも左からも嫌われてんな。世論です。太郎が X 辞めれば解決、謝ると死ぬ病気、誹謗中傷どころか何も反応したことないのにブロックしてるだろ、王様になった気分で言い上がる、石破がマシに見えるレベル、ツイッターの時から絡んでもないのにブロックされてたが、この人本人がですか。嘘で、自己正当化する人は総理になってはいけない、息を吐くように嘘をつく、
河野太郎また嘘ついたんか、批判と誹謗中傷の違い分かってない、嘘で自己正当化、息するように嘘をつくてまるで横の国人ですね、イーロンに代わって左翼推しがなくなって非常に居心地いいんですけど、私個人的には太郎は以前の左翼全開ツイッターの方がですね、誹謗中傷が少ないっていう感想なんでしょうか。それはあんたがブロックしまくったからでは、何のからにもブロックされてた、証言多数ですよ、実は私も右側のリストが作られててそれに入ってた人なんでしょうね。私もそうだったもんな。何の絡みもないのにブロックされてたなんでみたいな。子ども家庭庁が来年度予算として6兆4600億円を要求、防衛費が8兆円でゴミが大騒ぎしてんのに、驚愕の声が多数でありました。世論です。金の使い方間違ってんだろう。こうして永遠に増税が続きます。子ども家庭庁イコール公明党利権イコール日本の癌、格差なんか永遠になくなるわけないので永遠に躊躇できる。子ども家庭庁がなかった時代の子どもは地獄で暮らしてたとでも言うのか。学会系企業やら何やらへ使われた金は総会のお布施に、マネロンっていうことですか、総価に還流ってことなんですか。女性なんとかと合わせて15兆円の無駄か。適当な子会社作って身内に流すだけだろう。また天下り組織繁殖させるんやな。意味不明の啓蒙活動を出所の怪しいパ団体にやらせるんだろう。少子化対策さえできてないのももう解体しろ。具体策全くなし。どうせデタラメにばらまいて関係者がうめえ知るすって終わりだろうがと、全然信用ないですね。今年の 4.8 兆円から一気に 6.4 兆円ってちょっと増えすぎじゃないの。 1.6 兆円も、だいたいあれになってるんだよ。3割マシになってんだね。なんでそんなに急激に増えんのか謎ですね。子供は減ってんのにね。子供減ってんのになんでなんで一気にそんな3割増すんの。公明党イコール創価学会利権という投稿を多かったであります。火のないところに、と言いますんで、まあ信憑性高いな。どうせコラボみたいに身内の社団法人に丸投げして仕事したかも確認せずに金だけ出して、出すっていうのを横行すんのかな。検索してもいまいちなんでそんな金がかかるのか見えてこないんですよ。6兆円って言ったらですね、国民全員に5万円ずつ配れますよ。逆に私ら全員ね、子ども家庭庁の予算のために5万円1人当たり取られてるってことですよね。4人家族だったら20万円取られてるってことですよ。小さい子供2人いる4人家族、お父さん大変やな。こんだけの金使ってね、少子化が解決するかというとそれはない、ありえない。だって同時にですね、少子化を促進する、女性が輝ける社会をなんて綺麗事をやってんだもんね。アクセルとブレーキ両方同時に踏んでどうすんだ。自民党議員は気がつかねえのか、気がついてても自分の利権のために目つむんのか、あとは野となれ山となれじゃダメなんだって。国会議員は、今だけ俺だけ金だけ欲しい、いいじゃんダメなんだって。奥の木信夫川口市長に対しツイッター上で脅迫がありました。今年3月のクルド人による女子中学生強姦事件について、不法滞在者をそこまでかばうメリットは何かの上にですね、犯人が裁かれないならお前をと、書き込まれていました。これ言っちゃうとまた審査が長引くんで、奥の木別に悪いクルド人を擁護しているわけではない。一部報道のある部分だけ切り取って判断してほしくないなんて言ってましたけれども、世論です。外国人引き入れたのはお前だろ。すぐ捕まえるような方法でやるな。仮放免者の就労を可能にする制度の創設などを求めるという、かばってんだろうが、こいつ今期限りで引退らしい。移民でもなく難民でもなく侵略者、クルド人に指南してるやつがいる。仮放免の不法滞在者の犯罪率は 100%、悪いクルド人かばってない。不法滞在なのに難民申請で居座ってるやつなんだから犯罪者率は 100% ですよ。不法滞在者なんだからさ、外国人も暮らしやすい街づくりになって寝ぼけかましやがって、仮放免者も働けるようにしてて国に要望しやがってクルド人をかばってるって見られてんでしょ。だから何が切り取り報道の誤解なんだよ。ふざけたこと言ってんだねって話だよね。今日の単身です。台風10号925ヘクトパスカルという
驚異の強さに成長しました。驚異、950とかもね、あの強い台風ってさってね、980だって、まあ、台風ですよ、29日6時鹿児島県の西沖合、30日3時長崎県に上陸、31日3時高知県、1日3時に静岡県あたりにやってくるみたいであります。まあ、進路は変わるかもしれません。今後鹿児島県、は鹿児島県には、暴風波浪特別注意報発令中であります。70メーター秒速の建物倒壊レベルの強風、皆様くれぐれもご注意くださいませ。関東大震災での朝鮮人虐殺を認めろ。8年連続で追悼文を出さない小池都知事に対して都庁付近をデモ行進したそうであります。参加人数は主催者発表で約100人と。認めろってあの証拠持ってくりゃすぐ認めんのに、それできないから苦し紛れのデモ行進やってんですね。まさに論より大声嫌がらせ、証拠より大声嫌がらせそのものですね。それとあの追悼文を強要するって情けなくないか。追悼を強要するってさ、恥って何ですかっていう連中なんですかね。関東大震災朝鮮人虐殺ってあれでしょ、あの3000人しか住んでないって記録のところで6000人が犠牲になったっていう奇跡の出来事でしょ。いいから証拠持ってこいでしょ。ついでに慰安婦と徴用工の証拠も持ってこいよ、戦後79年間持ってこれないんだから存在しないんでしょ、どうせそんなもんは。まさに論より大声だよな。マクマスター元大統領補佐官回顧録より、トランプ大統領当時なぜ我々を嫌ってる韓国を守らなければならないのか、これ当時の大統領ムンでしたかね、北朝鮮スパイの、中国ロシアに任せればいいのではないか。全くその通りだな。あそこはそれにふさわしいよ、でもこれね、日本のマスゴミキーじゃないですか、キーじゃないですか、あの祖国のこと言われて、今後ますますトランプ叩きハリス推しが激化、もうあの狂気の沙汰で、あのこれやりそう、もうキーってなって、日本の世論操作しても大統領選には何の影響もねえのにね。まああのうさばらしでやるのはね、これね、あの脊髄反射で口答えというパヨの習性でありまして、黙ってらんないんですよあいつら、なんか口答えしちゃうの。日本のテレビ局もう日本人一人もいませんしね、全然いないし、嘘だって言うんだったら私訴えればいいだろう、どんとこいって話。31日放送の日テレ24時間テレビ、すでに全国のコンビニなどに募金箱が設置されてるが全然お金入ってない、レシートのゴミ箱と化している、続々と報告がありました。換金しても募金してもどこ行くかって分からんし、どうせ、仲間うちのあの団体行っちゃうんじゃねえのとかですね、日テレ社員がパクるって分かってるから、もうバレたからね、そういう実態がね。まあしゃあないですね。にしてもいつまで続けんだろうこの醜悪な偽善、醜悪そのもの偽善、いつまで続けんだろう。なんか今年もマラソンやるみたいなんですけど、台風と勝ち合ってできねえじゃねえかなんて噂ありますけれども、まあそうなっかもね、なんか日程的にはね。というわけでチャンネル登録よろしくお願いいたします。デトックスジャパン。